アホヌラ競馬チャンネル。全米3億人のウィニングポストファンの皆様こんばんは。アホヌラ競馬チャンネル登録者数2000人記念パスワード対戦競争第2レースダート最強馬決定戦トム・ダーキン記念の発走時刻が近づいてまいりました。レースの模様をここアメリカのベルモントパーク競馬場からお届けします。まずはベルモントパーク競馬場のコースの形状を説明します。メイントラックのダート外回りコースは約 2400m、 アメリカの競馬場の中では最大級の規模となっています。なおアメリカの競馬は全て左回りに統一されており、直線の坂もありません。 2000m の発走地点は第1コーナーに入った場所に位置しています。カーブの途中でのスタートとなるため、現実の競馬ではインコースが極めて有利となっています。フルゲートは14頭、今回はそれを超える18頭の登録がありましたので、予選競争を実施していきます。まずは予選第1組、出走各馬を馬番順に紹介していきます。1枠1番レッドエンブレム、父バーミリアン、母ブラックエンブレム、メスの4歳横山典弘騎手、55キロ。馬主の戸田さんからのコメント、初めてオンラインで勝った馬です、優勝狙ってますとのことです。2枠2番ズキンちゃんタイム、父 AP インディ、母ファレノプシス、オスの3歳岩田康成騎手、55キロ。馬主のズキンちゃんさんからのコメント、これが限界です、オンラインは全部掲示板まででしたとのことです。3枠3番インプレッサー、父ミスタープロスペクター、母北斗ベガ、オスの5歳武豊騎手、57キロ。馬主のティアラブーケドールさんからのコメント、ウィンザースリッパー以来59年ぶりに誕生したアイルランド三冠馬とのことです。4枠4番スウィンクス、父フランケル、母ウィンクス、オスの5歳クリストフ・ルメール騎手、57キロ。馬主の適正予想家スグルさんからのコメント、ダート面白そうとのことです。5枠5番ラブ・デデオン、父 AP インディ、母アドマイア・キッス、メスの6歳川田優雅騎手、55キロ。馬主の深津原高見さんからのコメント、夢はでっかく連帯くらいでとのことです。6枠6番ブラウンパール、父ダンジグ、母シーキングザパール、メスの7歳武豊騎手、55キロ。馬主のビン2020さんからのコメント、よろしくお願いしますとのことです。よろしくお願いします。7枠7番グロリアス、父レモンドロップキット、母ヘブンリーロマンス、オスの3歳武豊騎手、55キロ。馬主のミカ D さんからのコメント、ヘブンリーロマンスがめっちゃ使いやすいとのことです。8枠8番アルファルド、父成田ブライアン、母北斗ベガ、オスの7歳武豊騎手、57キロ。馬主のテンテンさんからのコメント、北斗ベガと成田ブライアンという創生してしまった日本人なら期待せずにはいられない幻の組み合わせで、めちゃくちゃ強い馬が出てきたんでめちゃくちゃ嬉しかったです。ちなみに馬名の由来は孤独なものという意味を持つ星の名前ですとのことです。8枠9番マックス・アマビリス、父エルコンドル・パサー、母ファレノプシス、メスの3歳海老名正義騎手、53キロ。馬主はブレイブさんです。以上の9頭が予選第1組を戦い、上位の7頭が本戦進出となります。レースの模様を矢野アナウンサーの実況でお届けします。なおピーク設定は予選本戦ともにオフにしています。それではご覧ください。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け頂点に立つのはどの馬か、いよいよ発走です。スタートしました。ラブデベヨン好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくラブデベヨン行きました。続いて前へ行くのはスウィンクス、さらにはズキンちゃんタイム、8番アルファルド、その後ろすぐ後ろにインプレッサー、その外にマックスアマビリス、その後ろにブラウンパール、その隣にレッドエンブレム、最後方にブロリアス。各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から5番ラブデベヨン、レースを引っ張ります。リードは1馬身から2馬身、これに続くのがズキンちゃんタイム、青の帽子スウィンクス、
その後ろアルファルド、すぐ後ろ並んで7番ブロリアス、その後ろからはマックスアマビリス、並んで3番インプレッサー、すぐ後ろにブラウンパール、しんがりからレッドエンブレム、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。前はラブデベオン、まだ粘っています。2番手はズキンチャンタイム、スイングス、3番手レッドエンブレム、後退レッドエンブレム、大丈夫か。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はラブデベオン、ズキンチャンタイム続いています。並んでスイングス、ブロリアス続いています。マックスアマビリス、その後ろインプレッサ続いています。その隣からはレッドエンブレム。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。残り 200m を通過して、ここで先頭変わってズキンチャンタイム、2番手はブロリアス、後続は大きく離れた。ズキンチャンタイム1着、ズキンチャンタイム1着、2着はブロリアス、ズキンチャンタイム見事このレースを制しました。着順が確定いたしました。1着ズキンチャンタイム、2着グロリアス、3着アルファルド。以下の着順はご覧の通りです。1着から7着までが本戦進出となります。続いて予選第2組の出走各馬を馬番順に紹介していきます。1枠1番リリーアーティクル、父ヨハネスブルグ、母ハープスター、メスの3歳福永雄一騎手、53キロ、馬主は真白さんです。2枠2番ナインホワイト、父プレザントタップ、母メジロオーロラ、オスの6歳横山範弘騎手、57キロ、馬主はアトリエさんです。3枠3番シロープラチナム、父戦国シルバー、母スティルインラブ、オスの5歳武豊騎手、57キロ、馬主のシローさんからのコメント、よろしくお願いしますとのことです。よろしくお願いします。4枠4番名声クラウン、父名声オペラ、母クラシッククラウン、オスの8歳岩田康成騎手、57キロ、馬主のユーマさんからのコメント、大好きな名声オペラの3区で頑張りますとのことです。5枠5番ミラクルエンプレス、父フランケル、母アーモンドアイ、メスの3歳エビナ正義騎手、53キロ、ディアドラ記念に続く2戦目、馬主の名もなきどこかにいる馬主さんからのコメント、ダート適性が若干あるので一応トムダーキン記念も挑戦してみますとのことです。6枠6番春のエンジョイ、父キングカメハメハ、母ファインモーション、オスの7歳クリストフルメール騎手、57キロ、馬主は春さんです。7枠7番ロジータの星、父リンド星、母ロジータ、メスの4歳岡部幸男騎手、55キロ、馬主の伊豆様の下僕さんからのコメント、ロジータ様最高とのことです。8枠8番夢のシンフォニー、父ドリームジャーニー、母ミュージックノート、メスの4歳武豊騎手、55キロ、馬主は夢さんです。8枠9番石油王、父ドバイミレニアム、母ラグズトゥーリッチズ、オスの3歳内田博之騎手、55キロ、馬主は私アホヌラです。コメント、石油王に俺はなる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 。以上9頭が予選第2組を戦い、上位の7頭が本戦進出となります。レースの模様を矢野アナウンサーの実況でお届けします。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か、いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った綺麗なスタート。さあ前に行くのはどの馬か。ミラクルエンプレス前に行きそうです。春のエンジョイそれに続いています。さらにはロジータの星、3番シロープラチナム、その後ろこれに続いてリリーアーティクル、その外に夢のシンフォニー、ナインホワイト、そのうちに続いています。その後ろからは名声クラウン、しんがりから石油王、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度6番春のエンジョイレースを引っ張ります。リードは1馬身から2馬身、ロジータ
タの星、それに続きます。ミラクルエンプレス、すぐ後ろ並んで3番、シロープラチナム、これに続くのがリリーアーティクル、ピンクの帽子、夢のシンフォニー、その後ろ、その横にナインホワイト、すぐ後ろに石油王、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭は依然として6番、春のエンジョイ、ロジータの星、先頭に襲いかかってきました。ミラクルエンプレス、3番手リリーアーティクル、いい位置です。さあここからどうか、後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭は春のエンジョイ、ロジータの星、続いています。その隣からはミラクルエンプレス、内からはシロープラチナム、石油王、続いています。リリーアーティクル、その後ろ、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。春のエンジョイ先頭、あと 200m、 先頭は依然として春のエンジョイ、石油王、迫る石油王、石油王先頭だ、並んでゴールイン。1、2着争いは接戦になりました。わずかに石油王大勢有利。着順が確定いたしました。1着石油王、2着名声クラウン、3着春のエンジョイ。以下の着順はご覧の通りです。1着から7着までが本戦進出となります。以上、予選の結果により本戦出走14頭が確定しました。枠順は大外枠の私の馬以外はランダム機能で決定しています。それでは最強ダート王決定戦、トム・ダーキン記念ベルモントパーク競馬場ダート 2000m、 レースの模様を矢野アナウンサーの実況でお送りします。それぞれの思いを乗せた優駿たちがここに集結しました。用意された舞台を駆け抜け、頂点に立つのはどの馬か、いよいよ発走です。スタートしました。横一線、綺麗なスタートを切りました。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。春のエンジョイ前に行きそうです。ズキンちゃんタイム、それに続いています。さらにはミラクルエンプレス、1番シロープラチナム、その後ろ、その外からロジータの星、オレンジの帽子、スウィングス、その後ろインプレッサー、それに続きます。並んで7番アルファルド、その隣に夢のシンフォニー、名声クラウン、この馬もこのグループ、これに続いてレッドエンブレム、並んで14番石油王、すぐ隣にブランパール、しんがりからグロリアス、各馬砂煙を上げてかけていきます。前の方からもう一度一気に先頭に立ちました。12番スウィンクス、その横に春のエンジョイ、少し間が空いてロジータの星、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。ここで春のエンジョイ先頭に変わりました。スウィンクス、ほとんど差がありません。間を挟んでミラクルエンプレス、3番手シロープラチナム、これはいい位置につけています。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭は春のエンジョイ、スウィンクス、その後ろミラクルエンプレス、続いています。その外からはロジータの星、石油王、その後ろインプレッサ、その後ろ、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。先頭変わってズキンちゃんタイム、あと 200m、 先頭は依然としてズキンちゃんタイム、2番手は石油王、ズキンちゃんタイム先頭だ、ズキンちゃんタイム、ズキンちゃんタイム、1着、2着にはどうやら石油王、ズキンちゃんタイム、見事このレースを制しました。着順が確定いたしました。1着ズキンちゃんタイム、2着石油王、3着アルファルド。以下の着順はご覧の通りです。勝ち時計の1分57秒0は1991年にインエクセスが記録したコースレコードを1秒3上回る非常に速いタイムです。勝ちましたズキンちゃんタイム、父 AP インディ、母ファレノプシスの血統、馬主はズキンちゃんさん。昨日のディアドラ記念に続き2連勝を飾りました。おめでとうございます。3歳時点での国際レーティング145と、ゲーム内では圧倒的な成績を上げているようです。オンラインは未勝利とのことですが、ここではオンライン優勝経験馬を抑えて予選本戦ともに勝利で完全優勝を果たしました。鞍上は岩田康成騎手、先行差しが中黒二重丸、距離適性はおしなべて高く、特性にはダートと逃げ先行で効果を発揮する剛腕を持っています。ダートの先行馬である本馬とはこれ以上ないほどのベストパートナーと言えるでしょう。父の AP インディは能力の高さもさることながら、自動的に系統確立し、さらに親系統にまで昇格するほどの小出しの良さが光ります。母のファレノプシスはスーパーホースのサードステージの母に設定されている馬、距離適性は 2200m が上限ですが、
プレイヤーが所有すれば牝馬三冠も可能です。こちらはプレイヤーが介入せずにファレノプシスが繁殖入りした直後における配合時の画面。総合評価は B、 爆発力は14に過ぎませんが、優勝馬の血統表をよく見るとファレノプシスの父ブライアンズタイムが血統確立していることがわかります。さらにブライアンズタイムの父ロベルトもゲーム開始時にスペシャル守護馬として導入すれば自動で血統確立するということもあり、工夫次第で大きく化ける可能性を秘めた配合と言えるでしょう。以上、パスワード対戦競争第2レース、トム・ダーキン記念の模様をお送りしました。いよいよ次回は最終レース、東京芝 2000m のアホヌラ記念は明日7月25日に配信します。それではまた明日の同じ時間にお会いしましょう。ごきげんよう。